お、ゆうきちゃんか。どうしたの？おい、翔太！ゆうきが来たぞ！そんなに大声出さなくても聞こえてるよ、兄さん。何か用事ですか、ゆうきくん？ええ、二人とも転校してきたから寮の大掃除って初めてでしょ。二人ともどうするのかなって思って。やらないって選択肢はあり？なしに決まってるでしょ、兄さん。みんなやるんだから、兄さんもちゃんとやるの。翔太は真面目すぎるんだもんな。僕たちは基本的に二人でやろうと思ってるんですよ。あ、そうだ、ゆうきも一緒にやらないか。俺もサボれるし。兄さん、失礼なこと言わないの。よろしくお願いします。本当ですか？よかった、助かります。よし、これでサボれる。兄さん、いい加減にして。ゆうきくんも一緒に掃除してくれるのは嬉しいですけど、気が向いたらでいいですからね。はい。ゆうきちゃん、手伝いに来てくれたのか？手伝いって、兄さん何にもやってないじゃない。あ、勇気見つけた。楓くん、掃除なんてただでさえ面倒なのに、勇気もいないしさ、探しに来ちゃったよ。掃除が面倒ならさ、楓、ちょっと俺と遊ばない？コウタ、行くぞ。おお、いいコントロールしてんじゃん。
お皿で遊んじゃダメですよ。こうなったら兄さんの悪ふざけは止まらないんです。楽しいな。後ろに藤原さんが…え？おお！やっちゃったよ。さ、最悪かも。いいんですよ。悪いのは全部兄さんなんだから。楓だってやったじゃん。反省した？反省した。明日はバレないようにサボるよな、楓。うん、気をつけような。もう。よく寝たな。ほら、楓くんも起きて。もうちょっと寝かせてくれよ。聞いたか？
開かずの部屋の話。あ、それ俺も聞いた。なんかさ、秘密の宝とか隠されてたりするのかな。だよな、秘密があるよな、絶対。いや、朝からみんな元気だね。久慈さんに咲坂さん、おはようございます。あ、おはよう、桜の。先輩たち、開かずの部屋について何か知らない？ああ、毎年出てくるあの根拠のない噂ね。さあ、噂は噂なんじゃないの？俺も開かずの部屋が本当にあるなんていう話は聞いたことがないな。うわ、つまんない反応だな。さあさあ、噂の話はまた今度にして、早めに学校に行かないと遅刻するんじゃないかな。あれ、ゆうきくん、どうしたんですか、こんなところに。難しいこと考えてますって顔してるな。開かずの部屋って何なのかなって。ああ、やっぱりか。実は俺たちも引っかかってるんだよな。確かに不思議な感じはしますよね。ちょっと、あの、もしよかったら調べてみませんか。秘密が分かったらお互いに教えるっていう感じで。お、ノリいいじゃん。俺そういうの大好きなんだ。僕も開かずの部屋のことは気になってますし、いいですね。このままだと気持ち悪いし。誰が一番最初に真相に近づけるか競争な。コウタさんってば。なんで楓くんまで。
だって暇じゃん。だいたいあの双子のところに行くんだろ。俺が守ってやらなきゃな。掃除を手伝うだけだってば。大げさなんだから。助け合いでしょ、お隣さん同士なんだし。コウタさん、ショウタさん、いますか。お、ユウキ。と楓じゃないか。ユウキは入っていいよ。俺は許可がなくても入るもんね。あ、勝手に入るなよ。ゆうきくんに楓くん、いらっしゃい。掃除、手伝いに来ました。ああ、嬉しいです。ちょうど人手が欲しかったんですよ。今度、必ず埋め合わせはしますからね。いいえ、いいんですよ。お隣同士じゃないですか。棚の上、まだやってないですよね。そこ、掃除してくれるのは助かりますけど、届かないんじゃないんですか。あ、大丈夫です。踏み台使いますから。よっ。おい、足元がずいぶんグラグラしてるけど。平気ですよ、ほら、全然大丈夫。ゆうきくん。いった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 。あ、みんなごめんなさい。調子に乗りすぎちゃって。問題ないです。もう、ゆうきってばドジなんだから。あの、そろそろどいてくれ。マジ死ぬ。ごめんなさい。お前ら俺を殺す気か。特にユウキ、だから危ないって言ったのに。ごめんなさい。いいんですよ、熱心に掃除してくれた結果ですからね、兄さん。
俺も勢いで行っただけだし、そんな真剣に謝らなくてもいいから。本当にごめんなさい。ああ、もう分かったよ。いいから頑張って掃除してくれ。はい。さ、楓くんも起きて起きて、朝だよ。もう少し寝かせて。ダメ。掃除か。だり。まあ、掃除の期間ももうすぐ終わりなんだから、頑張ろうよ。うん、あとちょっとだ。そういえば、ゆうきくん、開かずの部屋のこと、何かわかりましたか？それが全然。翔太さんは？咲坂先輩は開かずの部屋のこと何か知りませんか？え、俺に聞くのか？はい、久慈先輩に聞いたらはぐらかされそうですけど、咲坂先輩ならいろいろ教えてくれそうですから。教えない。やっぱり何か知ってますね。ま、いや。ゆうきくん、聞き出すなら咲坂先輩がいいかもしれませんよ。どうかしましたか、ゆうきくん。
うん、なんでもないです。